いやでもそうです、いやでも気使ってもすごい快適に、はい、過ごしてます。僕に気使いすぎてその扉入る時とかは全部先に開けてくれるんですよ開けて待ってるんです。確かにな、オークン怖そうやもんね、ちょっとね、いや優しいね、優しいんやけど、はい、わかります。こういう人を怒らしたら一番怖いんやな。でももう初日に、おっくん、じゃあ練習はさっき帰ってきてて、服脱いで、すいません、おっくんって、そこのお風呂に一緒に入り、一緒に入りました。で、二人でケラケラして。すごい距離の縮め方やね。すげー距離で、初日に。特に仲良くなった選手。そんなの、おっくん決まってるやんって俺は思ってた。そう、おっくんも。登るやつと一緒にいる選手います。あ、そう。はい。でも、まあ、俊太君、確かに、割と田中俊太。ああ、そうなんや。休みの日とか昼とか食べに行ったり。へぇ、大阪出身やしね。そうなんですよね。